皆さん、Namaste。日本語の EPG パチャラへようこそ。私はカナアニタです。今日のモデュールの題は、部首名、つまり漢字ラディカルズの3です。副題は、冠と足。はじめに学習目的。漢字の変と作りにつきまして、漢字の上の部分と下の部分にある部首を見分けること。次の目的は、部首の探し方を覚える練習のことです。背景。前回の変と作りに続きまして、部首の位置は上と下にもあることに気がつくでしょう。例えば、字という漢字がありますね。この部首を探そうとするとき、4つの可能性があります。つまり、1、横線ですね。画数は1です。2番は点。画数は1。3はカタカナのう。画数は3です。4番は後編。子供の子ですね。画数は3と同じく3ですね。認定した漢字の左と右の方に部首として明確な部分はないとき、上と下に目を向けましょう。ですから、この漢字、今見ている字という漢字の上にある点の可能性がありますね。同じように上のある冠としてう冠の方も可能性があります。左から右を貫いている横線の可能性もあります。一方、こうは冠の下にあるから、その可能性としてはあんまり見込みがないと考えますね。こういうふうにまず漢字を調べているときは、部首をいかに探しますか。特に上と下の部分にあるのをさらに見てみます。Like this, we examine the above 4 options and narrow down on Ukamuri in order to finalize that the crown similar to letter U of katakana is the best option, or rather the right option. How did we arrive at this conclusion? Let's have a look. The possibility of 1 and 2, one stroke each, radicals. The first one, which is horizontal line, and the second one dot, could have been considered, but as the radical option with more number of strokes is to be considered, so we examine the other two options because they are 3-stroke radicals. So we have the other two options, which is 3 and 4. As I mentioned earlier, the option 4 is ruled out as it is not on the top. So ultimately it is the radical Ukamuri
what we call is the bushu or the radical of this kanji. Now we move on to the next set of the kanjis we have selected. セット3の方の漢字を見てみましょう。宿る、箱、磨く、草、朝、雪、老い、罪。これらの漢字の上の部分は部首となっているはずですね。ですから一つ一つを見てみましょう。宿るという漢字の上の部分はうかむりですね。ですから部首名はカタカナのうになります。冠の上の部分を冠という字があります。冠の上の部分を見てみましょう。カタカナの和の形になっています。ですから、この二画の部首を和冠と呼びます。先ほどう冠の例をとして宿る、お宮、案外、室内の室ですね。住所を書くとき、次の漢字がよく使いますけれど、宛先の例があります。これはうかむりの例ですね。次の漢字の上の部分は竹のようになっていますね。ミニエチュア竹ですね。ですから、これを何と言いますか？竹は漢字として独自な漢字としても勉強しますが、部首としても使われますから、これを竹かむりと言います。bamboo crown という意味ですね。箱入り娘の箱ですね。竹かむりです。他の漢字も笑う、筆、節句、桃の節句などの節分もありますね。節の漢字は季節の節ですね。この漢字の部首は竹かむりです。この竹かむりの次は、同じ植物と関係がある草という字がありますね。で、草の上の部分が冠になっていますから、次の部首名は草冠です。グラス、お茶の茶、茶道、苦い、若い。これはみんな草冠がある漢字です。次の漢字のグループを見てみましょう。これは朝という漢字ですね。朝というと、ヘンプという意味ですけれど、これは上の部分にある部首です。ですから、部首名は朝冠になっています。磨く、摩擦の間、悪魔の間、これらの漢字は全部、部首名は朝冠です。さらに漢字の上の部分に見られるもう一つ馴染みがある漢字ですね。雨という漢字です。これにちなんで部首名は雨冠になっています。例えば、
電気の電は一番よく使われている例ですが、地震の震ですね。震える、雪、雲なども雨冠がある感じです。ちなみに、電の別の読み方は稲妻ですね。次は、追い頭という部首です。ある漢字の上の部分にあるこの頭は、追いという漢字、もの、あるいは学者の者、年老いの老いですね。そう、こういった漢字に見られます。続きまして、網頭があります。ここにある罪という漢字の上の部分をご覧ください。目の形をしていますね。ですから、この部首を横目や目頭と呼びます。ののしろの漢字、罪の漢字などもあります。他にも上にある部首名に鍋蓋、穴頭などの部首名があります。次は漢字の下の部分の方に目を移しましょう。下の方につく部首を足と呼びます。ですから、漢字の下にある部首名を見てみましょう。このように漢字を確認してから下の部分の部首名をまとめると次のようになります。下のセットの漢字を見てみましょう。面という漢字の部首名は何でしょうか？一足ですね。ですからこの部首の名前は英語で legs です。次の漢字の部首名は下水です。water below。次は志という漢字ですね。この漢字の部首は何でしょうか？下の部分の方をご覧ください。下心です。英語で言うと heart at bottom。次の部首は忙しいという漢字の部首です。名前は立身弁。同じ心の漢字ですが、左の方にあるから名前は立身編になります。left side standing heart。次は自然の漢字の善という漢字ですね。この漢字の部首名は下の方にあるはずですね。下の部分を見ると4つの点があります。これを劣化と言います。fire in a row。次の二画の漢字は単独の漢字ではありません。しかし、部首名としてこの名前は一足です。書きの認定漢字の下の部分にある部首名だから呼び名は一足です。例として兄の漢字がありますね。同じように児童の児という字をご覧ください。部首名は一足です。さらに充実という漢字、免税店の免という漢字は両方も部首名が一足です。
この漢字をご覧ください。馴染みがある漢字ですね。ごく初級レベルの漢字です。水。これは単独の漢字としても使っていますが、部首として認定漢字の下の方にあるとき、呼び名は下水です。例として、安泰という言葉の泰という漢字をご覧ください。下の部分にあるのは下水。同じように、温泉の場合も水が漢字の下の方にあるから下水という名前です。心。心の漢字は単独の漢字です。そして部首名としても使われています。特に認定字の下の方につくと名前は下心です。ここは志の漢字の上はしですね。部首のしです。そして下を見ると心ですね。ですから一つの漢字としては下にあるのでこのしあるいは志すという漢字の部首名は下心です。他の例は恩と急ぐ、救急車の救などがあります。けれども、同じ心の漢字は認定漢字の左側につくと部首名が全然違います。これは立身編と呼ばれます。つまり、three strokes on left or standing heart 立身弁。例えば、忙しいという漢字をご覧ください。これも立身編ですね。同じように自慢の慢の部首は立身編です。性格の性の部首も立身編ですね。ここで一つ注意しておきたいと思います。時々漢字のある部分が目立っても、その漢字の部首であるとは必ずしも言えません。例えば、心の漢字をご覧ください。下の4つの点々点はついていますね。漢字の下の部分にある漢字の中で、ひという漢字もあります。認定漢字の下の方にありますが、形が全然違います。部首名が劣化、つまり、点々点とひが貫いてある。例として、熱の漢字の下の方をご覧ください。下にあるこの4つの点々点は、劣化ですね。同じように次の例は、線と年ですね。自然の全、天然ガスの年です。さらに、火という漢字が一つの漢字として知られています。けれども、火は認定漢字の左側に位置する場合、部首名が火変です。例として、爆発の爆の部首名は火変ですね。今日勉強した上の部分につく部首、つまり冠の代表的な例と漢字の下の部分につく部首、つまり足の代表的な例を勉強しました。
まとめて言うと、上につく部分の代表例は、ウカムリ、タケカムリ、アサカムリ、クサカムリ、鍋豚、追い頭などがあります。下の部分につく部首の代表的な例は、一足、下水、下心、立身編、下火、劣化など。So today we have studied the radicals on top and the radicals on the bottom and have a fair idea about how to identify these. Next, and in the final part in Kanji 4, we will be studying the remaining part of these radicals. Focus will be on Tare or the trail radical which trails from top to left, Neo or the enclosure which runs from left to the bottom, and Kamai which encircles the character.